ペルソナというタイトルから、一つのキーワードとしてこのゲームは、ストーリー上からシステムを反映させてまして、そのまま直訳すると、仮面という意味になるんですけども、そこからの発想で別人格の発見だとか、またペルソナというものを、モンスターに置き換えて、システム上モンスターとしてのペルソナを発動させての攻撃だとか、そういう部分に全部ペルソナというものをこの一つの作品に対して置いています。戦闘の部分では非常にいろんな戦略コマンドと、また要は戦闘コマンドという形のもので、ファイトという部分でのモンスターとの戦闘というところではフォーメーションを選んでの効率のいい戦闘を行うですとか、またペルソナモンスターを召喚して戦闘を繰り返すかという部分と、またこれは一つの売りとしてコンタクトコマンドというもので、会話というものが重要視してくる中で、もっといろんな歌ったり踊ったりということを繰り返すことによってモンスターとの交渉を重ねていると、そこで一つ大きなアイテムが入手できるんですけども、召喚スペルカードというものを入手して、ベルベットルームという合体施設に持ってって、召喚したモンスターを合体させることによってペルソナモンスターを作るというシステムになってます。ビジュアル面で、見下ろし型のクォータービューというものを採用してまして、そこでプレイヤーキャラのいろいろな動きですとか、またはモンスターのリアクション等を含めて、ビジュアルだけでなくて非常に音というところにも力を入れてまして、 BGM という概念よりかはもう全般を SE という形の、要は効果音としてこの作品を見てまたは聴いていただけると非常に面白いんじゃないかなというふうに思います。このペルソナの舞台となるのはですね、三影町という、とある町なんですけども、これはあくまでも架空の都市なんですが、目指すところは、いかにもありそうな町づくり、世界観、臨場感という部分ですかね。そういった意味では、コンビニがあったりとか薬屋さんであるとかっていうような形の中に、どこにでもあるような人たちが出てきて、でもやっぱり主人公、一緒に冒険するキャラクターたちはやっぱり目立ってなきゃいけないということで、例えば、今だとアムラーであるとか、コギャルであるとかっていろいろあると思うんですけど、そういうのを強調したね、それぞれ何人か出てきますけれども、強調したイメージでデザインしてみました。このペルソナっていうのはですね、別人格が一種のモンスターとなって現れるわけですけれども、その辺のモンスターっていうのもね、うちの、スタッフっていうか僕らが作るゲームっていうのは世界中の神様とか悪魔とかっていうのが出てきて非常にバラエティ豊かなんですけれども、今回ですね、僕はなんかアメコミにハマってましてですね、ちょっと、アメコミタッチのモンスターであるとかも登場してて、それが、従来ですとね、正面から見たキャラクターだったのが多かったんですけども、今回、見下ろし型ということで、様々なモンスターの動きが見れると、こいつってこんな動きするんだっていうような、動きが見れると思うんで、その辺すごく楽しんでね、ものすごい数用意してますんで、みんな見ていただけるといいと思います。そうですね、まずオープニングなんですけども、従来32ビット機なんかではですね、モデリングで作った、映像をよくやると思うんですけども、今回、このペルソナにおいてはですね、どちらかといえば映画的な、ニュアンスで作っていました。もちろん、モデリングした、CG っていうのも出てくるんですけれども、他に、映像を加工したものでですね、いかにもある意味らしくないのかなっていうふうに思いますけれども、これからはいろいろ何やっても OK かなと思うんで、そうですね、今回、プレイステーション初お目見えになるわけですけれども、僕のデザインする、世界観であるとかキャラクターっていうのは独特なんでね、今回、
皆さんにやっていただいて楽しんでいただければいいと思います。ペルソナっていうものは、まあ、主人公イコールプレイヤーであるというのを大前提にしたロールプレイングでして、その中でいろんな選択が出てくると思うんですね。それをゲームプレイ中感じていただいて、なおかついろんな経験を踏まえていろんな自分を発見してほしいという部分で、ぜひその辺を悩むんじゃなくて楽しんでプレイしていってほしいというふうに考えています。どうぞ期待しててください。